皆さん、こんにちは。ブロガーの加速です。トランプ・ナポレオンの必勝法ということで、連合軍で、裏ジャックを持っている場合の使い方の注意点というのがあります。連合軍で裏ジャックを持っている場合ですね。連合軍で裏ジャックを持っているということは、ナポレオンを倒すすごい切り札を持っているということで、これをいかに使うかが大事なわけですね。で、この連合軍で裏ジャックを持っている人をまずやってはいけないこと、これは、最後の2巡まで裏ジャック取っていると間違いなく潰されます。もし最後の2巡までにオールマイティと表ジャックが出てなかったら、最後の1巡目はオールマイティ、その前の2巡目は表ジャックを出されるってことは、裏ジャック潰されちゃうわけですよ。ってことは、裏ジャックを出すんだったら、まあ、その、今までの中で表とオールマイティが出てなければという話ですけれども、最後の3巡目までに使わないと、最後の2巡目、1巡目でオールマイティと表が残ってたら、間違いなく潰されてしまう。だから、潰されないように、まず使う必要がある。これはね、念頭に置いていただきたいなということです。あとは、その裏ジャックの使い方、これもね、本当にその潰されないという使われ方をしなければならないということで、まあその巡り、周りもあると思うんですけれども、自分が出した後にナポレオンがいるとすると、ナポレオンが、もしその裏ジャックのマークを持ってなかったら、これ潰しときたいなと思って、ナポレオンが次に表とかオールマイティで潰すっていう可能性もあるので、まあできればこれはなかなかね、難しいとは思うんですけれども、その回ってくる中でナポレオンの後に、ナポレオンが出した後に、例えばね、ナポレオンが場のガードのエースとかを出した後に裏ジャックを出したりなんかすると、これもうナポレオンどうしようもないわけですよ。まあもちろんそこでさらに後ろに副官が控えていて、それをさらに潰すべくオールマイティみたいなこともあるかもしれませんけれども、まあ早々にそういうパターンはないと思うので、まあできれば裏ジャック出すんであれば、まあできればという範囲ですけれども、ナポレオンが出した後に、そのナポレオンがいいカードを出した後に潰すっていうのがダメージがでっかくなるので、ぜひね、連合軍の裏ジャック、これをどう使うかが連合軍の勝利にかかってますので、ぜひこの連合軍の裏ジャックの使い方というのをね、考えていただきたいなと思います。